いに来たの。矢口くんとの思い出、日本を立つ前に作りたかったんだと思う。断る権利もない私に気を使って本当石らしい。そんな大野さんの気持ち無下にしちゃダメ。私はこの場所で矢口くんを好きになっていったの。楽しいことにまっすぐな矢口くんに惹かれた。だから大野さんのこともまっすぐでいてほしい。日高、俺大野のことが好きだ。知ってるよ。お前の気持ちを散々ないがしろにしちまって。謝らないで、惨めになるから。日高の助言身にしみるよ。でももういいんだ、もう終わっちまったんだ。笑ってくれや日高。俺の人の心に鈍感だったツケが回ってきちまったんだ。小6の時に俺があげたものを随分大切に持ってたみてえなんだが、この前姉貴捨てに突き返されて今日の夕方日本を立っちまうんだ。 あいつはもう吹っ切れちまってんだ。何？え？何を返されたの？いや大したもんじゃねえよ。ゲーセンで取ったガキくせえ指輪で。